まあ、勝ちたかったんで、まあ、あとはルキアンがサイドでボール持った時にその後ろのスペースは空くなっていう風に思ったんで走り込んで、まあ、見えてると思ってなかったんですごくいいパスが来て流し込むだけでした。なんか膝のゴール最近決めてるんで1回、まあ、その時の雰囲気が少しだけなんかこう、まあ、慣れてなくて恥ずかしいですけど前よりは慣れたなっていう風に思います。まあ、入ってから1点も取ってなかったんでリーグで、まあ良かったですね。福岡がこれからもっといいチームに強いチームになっていくためにも、まあ、必要な1勝だと思いますし、そういう積み重ねが次の、まあ、150だったり200だったりっていう勝利数につながっていくと思うんで、まあ、そこに行くためにゴールに取れて良かったです。試合に行く途中にもう雨めちゃくちゃ降ってて、今日ちょっとチケット買ってる人も来ないんじゃないかなってちょっと思ったりもしたんですけど、まあ、スタジアム見たらすごく多くのサポーターが来てくれて、まあ、ここまで、まあ、今日もそうですし、その前もすごく、まあ、去年より多くのサポーターが来てくれて、まあ、僕たちも期待されてるなって思いますし、まあ、そこに応えないといけないなっていうふうにも思うんで、まあ、今日は本当に勝利につながるゴールを決められて本当に良かったなっていうふうに思います。ありがとうございます。次も連勝伸ばしていきましょう。はい、頑張ります。ありがとうございます。